これは速報ニュースです。これは900ニュースです。今日は日本時間10月26日です。1日 JR 東日本東海道方面運行情報公式により、湘南、新宿な浦和大宮駅間で10月26日8時56分頃異音がありました。電源ので宇都宮線、横須賀線、酒瀬と東海道線一部電車に遅れが出ています。